チューリップはもう咲いてんだっけ。あ、すげえ綺麗。お、すごいね。元気だな。早い。めっちゃ早い。いや、手や手や。早っ。2号本能覚醒してるね。それ楽しい？来た来た来た。どれぐらいいた？ 1 時間ぐらいいたかな。よし。よし、じゃあ帰ってゆっくりしよう。